死んである場所はどこでしょうか。回答群はこちら。A、プール室。B、1階フロア。C、エレベーター左。D、エレベーター右。次は青のカードです。コップにカードを入れてください。これ毎日ね、見ると思うんですけどね、見覚えがあるのもあったと思います。A はね、入り口のとこですよね。入り口入ってすぐ。B が、扉のとこね、ずっとできる人ですね。はい。C はですね、エレベーターね。はい、エレベーターですね。玄関どこですか？ね、毎日見てましたけどね。注意してみないといけない。